りました。改めまして和田アキ子です。柿穴忠です。アッコのいい加減に旋回、東京有楽町日本放送の制作で福井放送、高知放送、大分放送でお聞きの皆さんにもお送りしています。はい、12時50分頃からお送りするクイズコーナー、クイズアコちゃんに叱られる。電話に出てクイズに正解されると現金1万円が当たります。はい、出場ご希望の方は電話番号を書いてください。書いていただくと自動的に出場のエントリーとなります。メールとファックスには電話番号とお名前と住所をお願いいたします。はい、メールアドレスは小文字で AKKO アッコアットマーク 1242.com です。はい、ファックスは 0570-021242 でお待ちしております。メール続々いただいております。はい、これは栃木県佐野市からいただきました。わー、ありがとう。ラジオネーム真っ赤な湯朝焼けさん、朝焼けさん、今日は中学校のイベントがありまして、はい、子供たちが学区内の区域を24キロも歩きます。へえ、何のイベントですかね。歩くイベントなんでしょうね。歩くイベント、もう純粋にこうなんかマラソンではないですけど、その半分ぐらいの距離を歩き切ろうということだと思うんですが。なるほど。で、私たち大人は子供たちの安全を守るために、その間数時間ですが、横断歩道に、立ちます。あ、はいはい、子供たちにエールを送りたいと思いますと。あ、中学生でしょ。そうですね、中学校ですね、中学生ですね。いろんなイベントあるんですね。ありますね。本当にそうですね。でも歩くのは体にいいことだから。そうですよね。アッコさんも本当にこう日々歩いて今回復しているということですが、はい、調布市のラジオネームキハートさんです。黄色の木にハートで、あ、キハートさん、はい、アッコさんのイエローハートにしちゃえばよかったのね、って感じで書いてます。はい、キハートでよろしいでしょうか、ね。はい、驚異的な回復に喜んでおります。ありがとうございます。はい、でも無理は禁物です。はい、無理しないでくださいねと。はい、もうそれももうくれぐれも言われておりますですね。驚異的な回復力はお医者さんはもうリハビリ師も言ってくれてですよね。はい、でもくれぐれも無理しない。この無理の加減が分かんないの。どこまでが無理って。でもできるだけその右足を使う意識を持ってくださいって言って、今まではあの階段とかも登るときは左足、はい、で降りるときはその手術した右足だったの。で、最初の一歩降りるときなんてなかなか一歩踏み出せなくて怖かったよ。病院の中でも地面に地に足をつける瞬間すら怖い。そうそう、で階段の練習とかね、やっぱ降りるとき右足からっていうのをやったとき、こうなんか怖くて。でもそういうのも今もうできれば右足にかかと力入れて、あの歩いてくださいって言われると、なんていうの、あ、言われてることは合ってるから、うん、もうこれ以上悪くなることはないから回復に向かうんだと思いながら、なんかした拍子に、あ、右足意識しようっていうのにはなりますね。うん、なるほど。うん、だから順調な分、多分分かんないの、その加減が、ね、どこまでがっていうのが、うん、あとは恐れる気持ちをなくしちゃいけないと大変だけど、気張り続けるのも辛いですけど、なんかね、やっぱどっかね、微妙ですね。そうなんですよね。うん、これはでも最近私の中では嫌なことばっかり続いていたので、はい、アッコさんからの嬉しい報告が私にとっても嬉しいんです。ああ、ありがとうございます。はい、キハートさん、ありがとうございます。うん、これは立川市のあつあつさんですね。はい、まもなく10月、はい、日々迫ってくるアッコさんの NHK ホールのコンサートに胸を躍らせておりますと。あ、そうですか。はい、もうチケットが購入できた時にすでに嬉しさのボルテージマックスだったんですが、はい、購入した時にはまだまだ先のことだったので、うん、嬉しさに現実味は伴ってなかったんですが、はい、アッコさんのコンサートに行くのは実は初めてなので。あ、そうですか。はい、ぜひぜひ楽しみにしてください。アッコさんの音源を購入して、はいはい、予習などしたりしていますが。あ、そうですね、ちょっと今回いろんなパターンがありますから、はい、はい、楽しみにしていただきたいと思います。これもいいですね。しっかり聞きながら胸たからせておりますと。はい、ありがとうございます。10月の声を聞けばあと18日ということで。本当ですよね。あっという間ですよね。はい、うかうかしてられない。あこさんの中でもね、もうそれこそ一日一日ですけどね、うん、はいはい、あこさんの歌を生で堪能できる日を楽しみにしております。頑張ります。本当に頑張りますね。はい、いろんな方いらっしゃいますね。岡山からもいただきました。 ありがとう。まなみさんです。はい、アッコさんの声が元気そうで嬉しいです。はい、私も手首の
人体を移植した手術の際に、術後の痛み、はい、お風呂に入れない大変さなど、そうですね、はい、話を聞くと共感するところが多いですと、はい、歩くのも大変だと思いますが、少しずつでいいので頑張ってください。いやいや、ありがとうございます。もうやっぱり怪我とか病気ね、私も、もう本当に満身創痍なんですけど、リウマチが手に出るんですよ。でやっぱりお風呂とか指が腫れて曲がんないからシャンプーできないとかね、そんなんあるからよう分かりますね。あれ、なんかパンダって来てますよ。あ、パンダどうしました？ちょっとパンダの、パンダを心配する人もいるって日本は。あの、アコさんのパンダの話を受けてですね、はい、この方はラジオネーム妻はツンツンさん、はい、パンダの血圧の測り方なんですけれども、はい、調べたんですか、はい、YouTube で見つけたんですが、はい、人間と同じのようです。腕に、はい、画像を送ってくれましたが、パンダの腕になんかこう、なんかやっぱりなんか人間と同じようになんかこう、あー、なるほど、ぐるぐる巻いてるのか、こう手をどうなってんだろうこれ。これ人間のって最近看護師さんがやってくれるのもありますけど、そうですよね、機械の中にピッと入れるのもあるじゃないですか。機械にそのまま手を丸ごと突っ込んでるように見えます、ね、はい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 、同じなんですね。へえ、よくじっとしてたね。本当ですか、ね、これなんかぬいぐるみがそのまま手出してるみたいで可愛いね。やっぱり可愛いですね。いやー、でもそんなパンダもいろんな病気あんねやろうな。でしょうね。うん、痛風とかなったらえらいこっちゃで、パンダあんな歩かれへんやんか。そうそう、あれは、ま、パン、うん、あれ手が2本の足の2本だけど歩くっていうのはやっぱり、いや歩くでしょうね、四つ足方向、はい、歩くですね。そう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 、うん、いや、まあ、手というのか足というのか微妙ですけどね、うんうんうん、まあ、もういろんな胃痙攣とかもあんねやろうな。いや、人間と違ってね、症状こう言葉では伝えられない分、うん、獣医さんとか大変ですよね。だからちゃんともう毎日私の病院の時と同じように検温と脈は測ってんでしょうね、はい、でしょうね、うん、私の場合はおかわりありませんかって一応聞かれるんだけど、パンダはどうするんだろうね。笹を食べなくなるとかグイッと抜いたりして、そうそうそう、行動で判断するんでしょうね。いやいや、パンダの高血圧をそんなに調べていただいて、素晴らしいです。アコさんの素朴な疑問がやっぱ皆さんの好奇心に火をつけたんでしょうね。いやでもアコさんが血圧測ってる時こんな風に見えるこらでもそれだったら可愛くていいですよ私こう、うん、手を差し出してずっとじっとしてるわけです。どういうわけだかね、私血圧測る時も注射と同じで採血と同じで顔背けるんです血圧関係ないのに。痛くないですからね、うん、癖ですね。いや注射の時は目を背けますね。いやパンダも可愛いな、はい、そうやって測ってたんだ。ありがとうございました、うん、でも順調だって今ね、さっき教えてくださったから、はい、よかった。一緒ですよ、だから上野の心身をそう心配する気持ちと、はい、有楽町のアッコを心配する気持ちを。そうなのかな、何やねん私、生き物ってことです。みんなが心配するんですよおかしいな、なんか裏なんですよ。みんなが心配してるってこと言ってんですよ私は。そこだけ帳尻合わせ引き続きメールお待ちしております、はい、AKKO アッコアットマーク 1242.com、はい、ファックス 0570-021242 でお待ちしております、はい、続いてはこちらのコーナーに参りましょう。週刊和田スポ10年ぶりの凱旋ライブ。サザンオールスターズの凱旋ライブが27日桑田佳祐さんの故郷神奈川県茅ヶ崎で開幕しました。サザンの茅ヶ崎ライブは2000年に始まり、今回が10年ぶり3回目。会場となった茅ヶ崎公園野球場には全国から大勢のファンが詰めかけました。今回の凱旋ライブは明日10月1日まで全4公演が行われる予定です。また10年ぶりの凱旋ライブとあり、地元はお祭りムード。特にサザン通り商店街にある茅ヶ崎サザン神社にはライブを心待ちにしてきたファンが続々と訪ね、盛り上がりを見せているそうです。今年デビュー45周年を迎えたサザンが新たな伝説を作ります。離婚と再婚。今週は離婚と再婚の話題が相次ぎました。まずは離婚の話題から。27日ロックバンドドラゴンアッシュのボーカル KJ こと古谷健二さんと女優のめぐみさんが離婚することが分かりました。
週刊文春によりますと、古谷さんがドラゴンアッシュの熱狂的なファンである30代女性と不倫関係にあり、それを知っためぐみさんは自宅を出て現在別居中だそうです。またこの報道を受け、古谷さんは別居だけでなく離婚することを認めました。続いて再婚の話題です。28日大相撲元横綱貴乃花光司さんが8月に再婚していたことが分かりました。週刊文春によりますと、お相手は1歳年上の一般女性で、貴乃花さんが10代で十両だった頃におよそ2年間交際していた初恋の相手で、お互い再婚だそうです。離婚と再婚、それぞれが新たな道を歩き出しました。天国へ。22日男性コーラスグループダークダックスでゾウさんの愛称で親しまれた遠山はじめさんが亡くなりました。93歳でした。遠山さんは慶応大学時代、同じ男性合唱団のメンバーらとコーラスグループを結成。その後ダークダックスのグループ名で本格的にプロ活動をスタートしました。1956年にはロシア民謡ともしびを歌い大ヒットし、日本のコーラスグループの草分け的な存在として活躍しました。しかし2011年にパクさんこと高見沢ひろむさんが亡くなり、その後漫画さんこと佐々木徹さん、ゲタさんこと木曽哲さんが相次いで亡くなったことから、ダークダックスのゾウさんとしてソロで活動されていました。ご冥福をお祈りいたします。続いて病気を公表。27日体調不良で休養中のエグザイル淳さんが感染症の一種ライム病であることを公表しました。淳さんは一酸化炭素中毒の症状による体調不良で、今年3月から長期休養中ですが、後遺症に悩まされ、最終的に複数の検査の結果ライム病と診断されたそうです。ライム病は病原体を持っているマダニに噛まれるなどして感染する病気で、頭痛、発熱、全身の倦怠感、関節痛、筋肉痛などの症状が現れるそうです。淳さんによりますと、完治までに 2,3 年はかかる見込みで、それでも時間を無駄にしないように前向きに生きていきたいですと、完全復活に向けて決意を新たにしました。完全復活をたくさんのファンが待っています。なんかもう自分が今闘病までいかないけど、闘病中って思ってると、ね、人のこの病気とか怪我すごい気になりますね。最初一酸化炭素中毒ってあつしね、はい、私一酸化炭素ってそんな、なんかよく練炭で、はいはい、よく空気入れ替えないとダメって何してたんやろうなとかって思ってたら、よくよく調べたらこのライム病だったんです。そういう病気あるんですね。わかんないな。本当にいろんな病気ありますね、世の中に。なんかピロリ菌など3つの菌と頭痛や関節痛などの症状が出るライム病の診断で陽性だったと説明をしているということ。ピロリ菌ってよく胃のね、ですね、胃のピロリ菌除去しましたかとかよく言われるじゃないですか、はいはい、いやーこれも本人しかわからない痛みとかね、苦しみですから言いようがないですけど、まあ頑張ってしか言いようがないですね。そうですね。うん、まあ、時間はかかるかもしれませんけど、しっかりと治すことをね。そう。そしてその、まあ聞き慣れない名前ですけれども、発表されたってことは他にもこういうこの病気を患っている方がいらっしゃるから、そういう人たちのためにも一生懸命治るんだって、頑張れるんだ、元気になるんだってことを淳が。くんが、あつしって呼んでるからくんつけるとなんか急に口ごもっちゃうけど、あつしが見せてくれるとなんかみんなにいいですね。そうですね、うん、頑張ってほしいと思います、はい、そしてゾウさん、ダークダックスの、はい、もう何十年とお会いしてなかったですけど、でも93歳ですから、どうですかこれは、まあ、今人生100年とも言われてますけれども、はい、よく頑張られましたよね。そうですね、大往生と言って、まあこれはちょっと難しいですけれども、まあ、人それぞれですから、はい、はい、ご冥福をお祈りします。そうですね、はい、はい、そしてめぐみさんと古谷さん
さんですね。まあ夫婦のことは分からへんからね。週刊文春もようこんな幅広く調べますね。これもう両方とも週刊文春ですもんね。はい、ねえ、でもまあなんか時期が来たら話しますってめぐみさんがおっしゃってるみたいだから、はい、話す必要もないんだけどね別に。そうですね、離婚しちゃって、うんうん、そうかもしれません、うん、やっぱり15年間続いてダメってことは夫婦で決めたことですから、まあ、お子さんもねもう今14歳ということですからね、うんはい、そういうタイミングとかもいろいろあるのかもしれませんね、はい、あと高野花さん、はい、うん、いいんじゃないですか、おいらくの恋じゃないけどこれでもすごいですよね、初恋の人ですよ、はいはい、これはなんかびっくりしました。高野花さんって考えてみたらいろいろあったと思いませんか、いろいろね、え、まだ正直51歳ってまだ51歳だと思うんですけど、うんうん、ここまでの濃厚な、うん、もう濃密な人生、ねえ、はい、最初結婚相手もね女優の名前出さないですけど、はい、女優の方と婚約まで行ったけど破局がありましたよね、破棄して、それからご両親が離婚されたり、はいはい、それとまあ噂ですけどお兄ちゃんと仲が悪かったり、まあ、いわゆる絶縁とかね、でご自身も離婚されて、うん、全然連絡がないみたいな、いや、ですね、そういう中で、でも曲折いろいろある中で新しい人生っていいことじゃないですか、はい、ねえ、はい、おめでたいですよね、うん、おめでとうですよ、はい、で一番嬉しいのはこれサザンですね、サザンオールスターズ、いやー桑田くん頑張ってますね、すごいです、うん、テレビで見ましたけど大盛り上がりでしたね、はい、皆さん、もうチケットがプレミアすぎて、そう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 、はい、もうみんな60過ぎてんねんけど頑張ってます ね、 そうですね、うん、はい、なんか勇気をもらった感じがしますね、私は、はい、桑田君頑張ってほしいと思います、はいはい、それではそんなサザンオールスターズの最新ナンバーをお届けしましょう、はい、いいですね、サザンオールスターズでリレイ森の歌。